デバデバ川の河口にあるデバの一デバ川は、イベリア半島北部、スペインバスク自治州ギプスコア県を流れる河川。バスク山脈のウルケリア山地にある、アルラバン山の再六、バスク自治州、ギプスコア県、サリナスでレニスに橋を発する。サリナスでレニスは、ギプスコア県の最南西端にある、自治体であり、アラバ県と接している。デバ川は、ギプスコア県の西端部を、 南から北に流れ、川口の出バで、ビスケー湾に注いでいる。出バ川が形成する谷は、ギプスコア県西部の主要な交通路であり、アラバ県とビトリアガステースと、エーバルを結ぶ GI-627 号線が走っており、より直線的なルートでビトリアガステースと、ギプスコア県とサンセバスティアンを結ぶ AP-1 号線も走っている。カルーブのエーバルから、 デバまでは、バスク鉄道の路線が、デバ川に沿って走っており、この路線は、ビスカヤ県とビルバオとサンセバスティアンを結んでいる。また、デバ川流域は、工業が発展しており、アラサーテ、モンドラゴンは、モンドラゴン共同組合企業本社の所在地として、知られるほか、エイバルは、武器の町、エルゴイバルは、工作機械の首都という愛称を持つ。ギプスコア県を流れて、 ビスケー湾に注ぐ河川には、東から西に、ビダソア川、ウルメア川、オリア川、ウロラ川、デバ川などがある。ギプスコア県の南西端には、アルトデバというコマルカがあり、北西端には、バホデバというコマルカがある。いずれも、デバ川の流域にあり、名称は、河川名に由来する。中流部のアルトデバには、アレチャバレタ、アラサアテ、モンドラゴン、ベルガラ、 オニャティなどの自治体があり、カルーブのバホデバには、エーバル、エルゴイバル、デバなどの自治体がある。デバ側の流域の大部分はギプスコア県にあるが、アラバ県のアラマイヨ、ビスカヤ県のマリャビアとエルムアのみは、例外的である。ありがとうございます。